まあそういうところがやっぱり一番最初のコーヒーなんじゃないかなと思います。まあ買っていただいたオーナー様と直にこう接する機会っていうのは今設けてるんですね。まあそういうところで直にこうお話しさせていただくといろいろフィードバックがあるんですよね。いやうちの子はどうだ、あの商品なんてうちの子じゃないと思うんですよ。まあみんなうちの子になっちゃうんですよ。でそういうその心のつながりの部分をどうやってこう拾い上げて、あのそれまたフィードバックしていくかっていうのが非常に重要なので、あのオーナー様、まあ、ユーザー様とソニーとの関係をどうやってこう作り上げていくのかというところもありますし、今皆さんあの iPhone を持っていただいて、持っている方々の間でもやっぱりコミュニティができていくんですよね。ですから iPhone を中心にそういうコミュニティができていくといいなというふうに思います、ね。まあ、ロボットっていうとやっぱり少しこう離れたような印象を持たれた人がいらっしゃると思うんですけど、このもう犬に近いデザインにしたら、やっぱり人に近づきたいと、寄り添いたいっていうことでデザインしてますので、まあ、やっぱりどれだけその人に近づけるか。ありますけど、このウルウル感をかなり作ってきたなという感じがしますよね。まさにヒデさんがおっしゃってたもので